どうもみです。というわけで今日はめちゃめちゃ聞かれる質問。トライアルと BMX 違いは何っていうことについて話していきたいなと思います。この質問はもうチャリンコを始めたい、特にアクション系の自転車に乗りたいって人は結構最初に引っかかるポイントでめちゃめちゃ質問でいただくんですけど、ややこしいっすよね、この話。なので、この競技の違いについて知ってる人はもうこの動画はすっ飛ばしてください。今回はこの自転車を始めたい人に向けてちょっとお話したいなと思います。トライアルと BMX、一見ね、障害物登ってアクション決めて、なんか本当に同じように見えるんですけど、実はカルチャーの違いであったり、自転車の違いであったり、あんまり明確にルール化はされてないんですけど、僕なりに今までやってきた中で感じる違いとかについて話したいなと思います。で、まず、そもそもにトライアルも実は2種類あって、バイクトライアルとストリートトライアル。これが今あると思うんですけど、まずこの違いについて話したいと思います。まずバイクトライアル。これが、トライアルって競技の一番ルーツです。で、これも実は自転車がルーツではなくて、もともとオートバイがルーツみたいですね。で、オートバイで自然地形を走る、元トライアルがあって、そこから、自転車も同じように、バイクトライアルって形で、自然地形の中を自転車で足をつかずに走破していくみたいなところから始まりました。で、これは今、競技になって UCI っていう自転車の協会でも、オフィシャルな種目として今世界大会が行われてます。これがバイクトライアルです。ストリートトライアル。これは、ここ10年、15年ぐらいにできた競技で、競技というよりはカルチャーなんですけど、もともとあった自然地形のバイクトライアルを、街中でやり出したっていうのが一つストリートトライアルのカルチャーになってます。でこれを作ったのは、一応ダニー・マカスキルっていう皆さんご存知レッドブルのやばいライダーがいるんですけど、彼が最初に、そのストリートトライアル専用バイクみたいなのを、もともとバイクトライアルのバイクを改造して作り出して、で、それを後押しする形でインスパイアドバイクっていうブランドが、本当にストリートトライアル専用の24インチの区画の、チャリンコを作ったと。これがちょうど10年前、10何年前ぐらいです。で、そっからは、どんどんカルチャー自体は伸びてきて、ちょっと正確な数字はわからないですけど、おそらく競技バイクトライアルと同じぐらい、今ストリートの方も増えてきてると思います。じゃあこれの、見分け方は何がって言われると難しいところで、その自然地形で乗ってた人が、ストリート、街中で乗ると、それはもうストリートトライアルなんじゃないかみたいな捉え方もあって、それも間違いではないんですけど、一つ、今明確な区切りとしては、自転車の違いですね。自転車が、サドル付きのストリート仕様か、サドルなしの競技仕様か、これが一つの見分け方というか、違いになっていて、競技用のバイクトライアルの方は本当に軽量化で、もういらない部品を削ぎ落として、サドルもないし、変速もないし、で、カーボンを使って、ハンドルもカーボン、フレームもカーボンみたいな、より軽く、より高く飛んで、より体に負担がかからないみたいなところが一つ自転車の特徴なんですけど、ストリートに関しては、サドルがついていたり、例えば何でしょう。あえて重たいけどディスクブレーキを使っていたり、で、ハンドルポジションもより体に近い。回転系のトリックしやすかったり、バースピンがしやすかったり、ステムが短かったり、そういう BMX みたいな、回転技を入れやすいようなバイクになってます。これが、ストリートトライアルとバイクトライアルの違いです。で、一番勘違いされるのがこのストリートトライアルと BMX。この違いは何やっていう話なんですけど、BMX もね、実は競技のことを話すと4種類ぐらいあって、それはそれでまたもう一本動画できちゃうぐらい複雑な話なんですけど、
今回は特にそのトライアルとストリートトライアルと混同されやすい、フリースタイルの BMX について説明します。フリースタイルの BMX は、大きくパークとストリートっていうのがあって、ジャンプ台があるようなスケートパークって呼ばれるところでトリックを決める BMX フリースタイルと、あとはもう本当に街中で、階段とか手すりとかを使って BMX を乗る、ストリートっていう2種類が BMX の中にあるんですけど、このストリートの BMX とストリートトライアルの違い、これが結構やっぱりなんやねんっていう話だと思うんですけど、この一番の違いは自転車の違いです。正直、目的とかはあんまり変わらないですね。結局ストリートのセクションの中で、自分を表現するってところは変わらないので、どちらかというと単純に自転車が違います。で、自転車について話すと、BMX は、20インチが基本ですね。タイヤがちっちゃい。で、かつ、ブレーキが、ついてない。もしくは、ついててもほとんど使わないっていうのが、特徴です。なので、比較的、自転車を漕いでスピードをつけて、流れの中でトリックを決めていくことが多いです。一方、ストリートトライアルは、今のところ主流が24インチ。で、少し大きい。もちろん、20インチだったり26インチもあるんですけど、主流は、9割ぐらいは24インチです。で、かつ、ブレーキが前後しっかりついてます。で、このブレーキがついてるってところが一つ大きなところで、違いで、我々は、結構流れの中でトリックをするんですけど、ストップ&ゴーがめっちゃ多いですね。ジャンプして、後ろタイヤでブレーキで止まって、そっからもう一回飛ぶとか、逆に止まってるところから、なんでしょう、もう、バックしてとか、なんか、本当に意味のわからない動きをゼロからいきなりするのがストリートトライアルです。なので結構スケパとかで乗ってても、突拍子もない動きをするんで、周りの人は結構、怖いかなと思います。でもそこが一つの特徴で、ブレーキがしっかり効くからこそ、全然違う方向に飛べたりとか、体重を預けて逆に後ろに飛んだりとか、っていうのができるっていうのが、BMX にはない要素かなと思います。なので、BMX かストリートトライアル、どっちを買えばいいですかみたいな質問が結構来るんですけど、最終的には本当に自分の好みで、単純に BMX のプロライダーの映像とストリートトライアルのプロライダーの映像を見比べて、どっちがかっこいいと思うか、どっちがやりたいか思うかで、どっちか決めればいいと思います。もちろん、両方やってもいいと思うんで、そこら辺は、自分の財布とも相談しながら考えてもらえればなと思います。ちなみに、値段で言うと、BMX のエントリーモデルがだいたい5万円ぐらい。で、ストリートトライアルに関しては、6万円ぐらいかな。6、7万円ぐらいです。ちょっと高めなんですけど、やっぱりブレーキとか、単純に車体が大きかったりとか、そういう違いはあるんですけど、だいたいどっちも価格帯は一緒ぐらいです。で、じゃあその自転車がどこで買えんねんっていう話については、次の動画で話したいなと思うので、まずはこのバイクトライアル、ストリートトライアル、そして BMX、この3つの違いを、理解してもらった上で、自分がかっこいいと思う競技をやってもらえればなと思います。自転車競技って今どんどん細分化されてきてて、種類も多くなって自転車も多くなってめちゃめちゃ分かりづらいと思うんですよね。初めてやる人にとっては。なので、もし何か他に分からんことあればコメント欄で聞いてもらえれば、またこうやって皆さんにお話しするので、ぜひ気軽にコメントで聞いてください。で、もし、すでに競技やられてる方で、そういうコメントを見つけたときは、ぜひ、僕が答えてもいいし、僕以外が答えてもいいので、皆さん助けてあげてください。こういう感じでどんどん新しい人が、すんなりこの競技に入っていけるような、動線ができればいいなと思います。では次の動画では、具体的に自転車をどこで買って、
どういう風に始めればいいかみたいなところを話したいなと思います。では次の動画で会いましょう。ほな。